はい、学校側のね、まあ、隣の駐車場から、まあ、こちらをね、登ってきました。もうこれお墓なんですね。まあ、お墓の、まあ、墓石の間を、まあ、愛宕山古墳ですね。うん、ちょっと風。ちょっと顔ね、退治しますね。まあ、ちょっと待ってください。はい、それではね、まあ、探索開始です。うわ、すげえ。まあ、ここね、また登ってくるかと思ってやだな。はい。まあ、そちらからね、まあ、入ってまいりました。まあ、若干、まあ、緩やかなね、まあ、下り坂になってました。まあ、中に入るとね、かなりひんやりとします。まあ、下ってる分ね、やっぱり雨が降ると、まあ、流れ込んできてるのかなって気がしますね。まあ、こういった感じでね。まあ、地面が濡れています。まあ、ここのね、まあ、いくつか見てきてますけど、まあ、側面のね、まあ、岩とかがですね、まあ、かなり、まあ、荒削りというか、まあ、そんな印象を受けますね。なんかね、光に反射してますね。まあ、こちらがね、まあ、家型石棺です。まあ、ここはね、洞窟されちゃったんでしょうね。ああ、蜘蛛の巣がありますね。そうだなぁ、ちょっと幅が狭いなぁ。こちらはもうほとんど通れませんね。じゃあ、こんなぐらいにして出ますか。また出るのも大変だな。よいしょ。